アルバトリオンの攻略ということで、自分のやり方をちょっと紹介していきたいと思います。まずお供ですけれど、アンイシュワルダの武器ですね。竜属性が高めのものを装備すると楽になるかと思って、竜属性の武器を装備させてます。用意できる人はベヒーモスのやつでもいいんですけどね。誰でもちょっと簡単にできるようにアンイシュワルダの武器を装備させます。で、装備に関しても青酸系のものを中心にやっていきます。まあ、竜骨太刀にラージャンの胴、頭、クシャル腕、キリンの腰、で、カンタロスの足ですね。装飾品もレアなものを使わないようにしてます。使ってるのは竜属性攻撃強化の装飾品と体力増加で、属性やられ耐性の一つだけですね。あとは御石は技物の御石ですね。これはフリークエスト進めてれば手に入るので、まあ誰でも手に入れられるでしょうということですね。で、武器のカスタム強化は回復カスタム1と状態異常攻撃強化1ですね。まあこれぐらいはいけるでしょうね、みんな。回復能力はキズガルルガとはなるけれど、まあいけるでしょう。で、パーツ強化に関しては属性だけ伸ばしてます。竜属性の合計値が700になるようにやってますね。パーツ強化戻してるのは使う素材を確認できるようにですかね。ジュラトドスに、レイギエナ、で、ディノバルドと。なんか一つ飛ばした気がするけど、まあいいか。竜属性攻撃強化6つで940まで属性が上がって、これだけあればまあソロでも勝てるよっていうところですね。うん、あと回避性能、これはクシャル腕か。回避性能3あれば、アルバトリオの攻撃の大半を回避で、なんとかやり過ごせるようになるかと。うん。走ってるな。何やってんだろう、こいつ。ああ、そうですね。装飾品に関しては属性やられは当てる必要があるんですけれど、体力と竜属性攻撃強化に関しては、ばあちゃんからもらえる?作れるか。ばあちゃんから作れるよってことですね。属性やられは頑張って当ててください。そんなレアじゃないんで。問題ないでしょう。クエスト受注かな、そろそろ。いや、猫飯か。猫飯は適当にやってます。今回は公共食事券を使わない。いや、使う?迷ってるな。うん、使うみたいですね。使って、肉定食だったかな。うん、攻撃力を上げてますね。で、アルバトリオンクエを受注して、あとは出撃するだけですね。さてさて、はい。で、ここで、アイテムの補充忘れです属性ね。武器で攻撃すればアルバトリオンの力を抐えられそうです。持っ無て属く性ア武イ器だテとムは、力の様まあ、子ジはャできなさーキーそうだと、な。気をつけてくれ。ジャーキーがあればいいのかな。あと念のため切れ味の上皮ですね。砥石の使用タイミングの助けになります。持ってきてる装衣は天心の装衣で回復の円筒ですね。基本前足頭を狙っていくんですけれど、まあ無理ない程度にね、攻め続けて大ダメージ受けたんじゃもったいない。で、この氷直下ブレスクラッチチャンスですね。失敗してますけど、あとは攻撃をよーく見て見切り切りやら回避やらで奴を観しっ察すかれりば対応していく有効と。な属これ性チャがンわスかでるすはずだ。ね。
降りるのがちょっと早いとダメージ受けちゃいますね。もうちょいゆっくりでも大丈夫です。これは見切りチャンス。大回転やった後にモーションによっては反撃もらっちゃいますね。雷は意外と密着してれば当たらない。後ろ足付近はちょっと危ないかな。これチャンスですね。頭に入れれます。うん、とにかくひたすら切りまくります。まあ皆さん知ってるかと思うんですけどね、大技が来たらとんでもないことになるんでね。まずは属性攻撃を使って属性ダウンを狙いますね。属性ひるみかな。まあまあ基本前足がいいのかな。うんうん、はい、チャンスですね。なんでクラッチしてんのかな。まあいいや。あれですね、吹っ飛ばし狙いですね。こう壁にちょろってなってるところが端っこにあるんでね、そこにいるときはぶっ飛ばして狙ってもいいでしょう。使うスリンガーはマップをよく見たらわかりますが、石ころがフィールドに設置されてますね。もしくは太刀だったらクラッチ攻撃の後にスリンガーの弾落ちるんでね、それを利用しましょう。これは空中に飛ぶやつですね。空中飛んでる間結構危ないんでね、慎重に攻めていきます。これはチャンスですね。そのままぶっ飛ばし、頭を狙って、いや前足か。これは電気ゲージを優先したみたいですね。ホエル避けれたらちょっとチャンスですね。殴れますね。雷は密着しながら足を切る。まあたまに当たっちゃうんですけどね。突進もあとも何かしらやっていきます。チャンスだけど2発ぐらい入るかな。うんうん、はい、流活性ですね。タイミング見て見切ります。キーンって聞こえたら一泊置いてって感じなのかな。クラッチチャンスですね。頭か前足がいいでしょう。今回は頭 V 破壊狙うので頭ですね。うんうん、これはチャンスだけどちょっと遠いから体勢を立て直します。着地を頭狙いよ、落ち着いて避ける。でこの氷雷当たると弾け飛ぶんで気をつけましょう。炎ですね。天心で救われました。突進もなんとかね。これチャンスですね。頭叩きつけに終わりに合わせてクラッチ。角の破壊を確認。一時的に非属性への移行ができない模様。うんうん、さっきの叩きつけはね、怒り状態だと3回、怒ってない時だったら2回で止まりますね。はい、2回3回でクラッチ。ちょっと遅いと直撃してますね。今天使で救われてます。なんでメニュー開いたかな。1回2回、怒りだから3回目クラッチ。まあやるとこうもらっちゃうんでね、あんまり狙わない方がいいかもしれない。ここ死にかけてますね。飛躍でもいいけど、まあ回復薬グレーと三つ星でね、なんとかなるよってことです。回復を結構使いまくるんで、グレート薬調合分とか持ち込むと楽に戦えますね。というか持ち込んだ方がいいですね。さてこれ回避方向ミスってますね。縦か横ランダムなのかな。斜めに走るといいでしょう。ここで属性ひるみ、受付嬢のねセリフで判断できますよ。この属性ひるみを起こしたらまあ一安心ですね。
なんとかジャッジメント、なんだっけ、まあいいや、大技がね来た時の威力を殺せますね。ひたすら前足と頭、あ、これやばいやつですね。足をつけたら見切り切り、こんな感じで攻めればいいってことかな。これちょっと厄介ですね。落ち着いて見て避けましょう。最悪ダイブでもいいのかな、わかんないけど。うん、技物の効果でここまで白ゲージ青ゲージと戦えてます。ラージャン防具の匠でまた切れ味伸ばしてっていう感じだね。そろそろかな。これクラッチだね。尻尾切りを狙ってますね。はい、これですね。まあ、研いでから、アステラジャーキー用意して、で、回復のエントをセット。体力半分ぐらいでジャーキー食って、突撃すると。マルチだったら、回復のエント持ち込めればだいぶ楽っすね。うんうん、あとはもう繰り返しですね。見切りやすいのは見切っていこう。垂直氷ブレスはクラッチを取っていく。クラッチしなくてもいいのかな、前足とかだったら傷つけていいんですけどね。で、なるべく接近戦をひたすら仕掛ける。これ兜割りのチャンスでもありますね。ちょっとずれて失敗してますね。見切れてないね。これは危ないやつ。これはタイミングよくくぐり抜けましょう。のけぞったら押しつぶし。クラッチチャンスは的確に。尻尾切り狙うなら尻尾に入れて入れるってのもいいですね。これ危ないかな、大丈夫かな。まあ、カブト割りで強引に攻めるのもありですね。兜割りばっかやってたら、いやカウンターもらっちゃいますけどね。ちょっと遠くてもこのようにクラッチいけますね。周囲の雷は中に潜り込むようにすると避けやすいかな。これは飛びますね。飛んだら転身をつけて攻めていく。怒り状態なんでちょっとぶっ飛ばしは使えないですね。これ中央注意ですね。あれが避けにくいってのもあって転身つけてますね。あとはほどほどに攻めていく。これが怖い。結構当たり判定でかいです。気をつけましょう。タイミングよく見切る。キーンって聞こえるのがまあわかるかと思いますね。危ない、天心に救われてる。周囲の落雷攻撃、密着して切り続ける。これは垂直、尻尾にクラッチ失敗してる。
結果オーライ。タイミングよく避ける。タイミングの測り方はもう人それぞれですからね。肉焼きのあれと一緒ですね。怒り状態じゃないからぶっ飛ばせるけど、気をつけないとやられちゃうんでね。これはばらまき、あ、チャンスですね。1、2、クラッチのぶっ飛ばしと。尻尾を切断を狙っていくと。これ見切ったらやっけないやつ。突進は避けましょう。もっと痛いのが食らわっちゃいますね。垂直ブレス、尻尾クラッチと。雷はよーく見て避けよう。炎ブレス、頭を狙ってもいいと。でアルバトリオン体力減ってくると怒りやすくなりますね。順調です。お、尻尾を狙っていく。ここで切断かな。結構余裕ありますね。あとは生き残れば勝ち。はい、要注意攻撃ですね。かなり痛いです。もらったら落ち着いて回復。体力は基本マックス近くがいいでしょう。タイミングよく避ける。ほい、慌ててますね。慌てなくても大丈夫。アステラジャーキーセットして回復の円筒をタク、半分ぐらいに来たらノブで研ぐのが間に合わない。こういう時に切れ味の上切れと。アルバトリオンの属性が変化。まあ切れ味の切れてもいいですけどね、普通の。はい、これは爆発、真ん中から爆発するので一回外側に逃げてって感じですね。攻めるんだったら真ん中の爆発やり過ごしてっていうのも可能なんですけどね。まあ慣れてからね。ひるみまくってリズムが取れなくなってる。はい、ブレス、こうですね。基本常に敵の攻撃を注意しながら立ち回る感じですね。はい、見切る。ラージャンの 2V 使ってるのは心眼発動ですね。胸が硬いから弾かれて反撃もらってなんて悲しいですからね。こういう時ですね、真ん中に向かって回避。ギリギリ避けれる。真似しない方がいいですけどね。クラッチチャンスは確実に。角は一回折ったから前足狙いですね。後ろ足でもいいかもですけど、まあここはお好みですね。ん、避け損なった。まあ大体許されます。竜活性状態、タイミングよくビキる。大体3回竜活性、4回目ぐらいで倒せますね。うんうん、はい、引かれましたね。引かれるのはそんな痛くないんでね、落ち着いて回復しましょう。円を描くように回転しながらでも避けれます。
これは飛ぶやつですね。空中に飛んだら転身。動きに注意しながらクラッチやらぶっ飛ばしやらを狙う。ぶっ飛ばしの時は怒り地はできないですよってことですね。うん、調合してますね。ショートカットにうまく設定すれば余裕持って動けます。垂直直下ブレス、クラッチチャンス、これ厄介なやつですね。足元は安全地帯だったり危なかったり油断はできないですね。2回3回のクラッチ、うん、転身を着てよかったってやつ。このちょこれは見切れますね。回避性能あるとかなり安定しますね。これ引かれてますね。壁際はちょっと怖い。タイミングよく飛ぶ。アルバトリオンの力の抑制、順調です。3回目かな。尻尾も切ったんでダメージ稼ぎですね。あと V 破壊は角がもう一段階と翼ですね。翼はもう無視してます。角以外は剥ぎ取り基本報酬で出ますからね。角は頑張って降りたいところ。危ない。うん、避けれない。追撃はラッキー行動ですね。クラッチを入れていくと、はい、ジャッジメント、落ち着いて砥石で飛ぶ。ジャーキーセット、円筒を設置と。半分まで来たらジャーキーを食う。円筒を不動にするっていう手もあるんですけどね。不動だとちょっと怖いんですよね。突進とかが多段ヒットなんで一瞬で殺されますね。もちろんメリットもあるんですけどね。不動ならではの。不動クラッチなんてやったら死にかねませんからね。特にあの雷のモーション、頭がバチってる間は頭クラッチでダメージ判定があるので気をつけましょう。突進は振り返りで何かしら仕掛けてくる。うん、硬い部位にしか当たらない。うん、これは痛い。ちなみに私はセカンド G とかフロンティアで慣れてるんでロックオンカメラはあまり使わないですね。使いこなせる人はロックオンカメラ使って避けましょう。危ない。電気を貯めたいけど危ない。無理に貯めなくてもいいですね。落ち着いて組み立てていく。頭のチャンス。はい、見切りチャンス。アルバトリオンの属性が変化。うんうん、まあ見ての通りね、私は中の下ハンターなので安定の立ち回りしかできませんね。突進が怖い。
頭振り。これがまた意外と範囲がね、広いんで。横にくっつけれたら楽ですかね。落ち着いて避ける。あー、避けれます。さて、ぶっ飛ばしたいとこ。これぶっ飛ばしチャンスです。こんな風にね。頭叩きつけと、ブベベって吐いてたら、ぶっ飛ばしちゃいましょう。雷は接近。危ない。アルバトリオンの力の抑制順調です。これで安心と。確実に弱点を攻撃すると。危ない時はまた下をくぐる。周囲に振らせるやつはなるべく密着した方がいい。痛いっすね。落ち着いて回復しよう。もう勝てるだろうってことでイニシエロ飛躍。ひたすら攻めて頭に入れて終わる。以上ですね。みんなやったな。この調査記録は永遠に残るはずだ。宝玉も取れてね、万々歳ですね。以上が攻略ですね。攻略になるのかな。まあ誰かの助けになれば嬉しいかなってとこですね。まあ25分とかかってくるってとこなんですけど、まあこれ攻撃スキルが竜属性攻撃強化と弱点特攻2だけなんでね、もっといいのが組めるって人はそれで挑めば勝てるんじゃないでしょうか。では以上となります。ありがとうございました。